今日はスクエスのガチャやっていきたいと思います。ちょうど4000万人、スクエス超えたということでですね、おめでとうセットということで、こちらの方、やっていきましょう。で、今回はですね、なんとSSR 以上が、確定している勧誘ということで、必ずですね、これが出ます。はい。ということで、安心して引けるんですけども、目標としては、できればですね、自分の持ってないカードをゲットしたいというふうに考えてます。はい。それではですね、もう一発勝負ですので、行きましょう。では、参ります。行きます。どうでしょうか。ということで、この SSR ですけども、なんか持ってたように記憶してるんですけどね、ダブりかもしれません。ちょっと確認してみます。はい。今見てみたんですけども、やはりですね、先ほどの SSR は、ちょっともう特別練習で覚醒済みのカードでしたので、こちらね、ちょっと残念なんですけども、シールに、して、そのシールを使って、この前ゲットした海ちゃんのね、SSR、こちらを今から、覚醒していきたいと思います。はい。先ほどのほのかちゃんはね、シールにしまして、で、今からこの SS シールを使って、先日のゲットした海ちゃんの SSR、特別練習していきたいと思います。では、行きます。ということで、やっとこさ私もこの海ちゃんの SSR、海賊パイレーツバージョン、覚醒することができました。嬉しいです。まあ、ちょっとね、引きの方がね、ダブりだったので残念だったんですけども、まあ、でも海ちゃんのね、こちらのカードも特別練習することができましたんで、はい。とりあえず、まあ、こちらの方は満足しております。で、11連の方はね、また来たるべき、引きの時にまた使っていきたいと考えております。それでは、また次回のスクエスの動画でお会いいたしましょう。ここまでご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。それではまた。ファイトだよ。うん。ラブアロー。